外装力の評価 CPEF についておさらい。外装力の評価方法である CPEF は抜管のアセスメントに有用です。CPEF は外装時最大呼吸流量のこと。今まで主観的評価であった外装力を客観的に評価する指標として用いられています。ベッドアップ45から60度とし、最大努力下での強い外装をしてもらう。外装時の呼気流速を人工呼吸器グラフィックモニターのフロー波形で読み取り計測します。CPEF が低いと抜管に失敗する可能性が高くなる。気管支閉塞や呼吸器合併症の発症、抜管に失敗する可能性を予測する情報になります。安全で簡単に測定できるため、人工呼吸器の離脱に成功するための指標として用いられています。看護のお仕事クーラ。